FSR 会議2023にご参加いただきありがとうございます。本セッションはスポンサーセッションです。東京浜松町の現地会場よりリアルタイム配信を行います。セッション開始まで今しばらくお待ちください。まもなく次のセッションが始まります。本セッションは東京浜松町の現地会場よりリアルタイム配信のセッションとなります。コメントは配信画面右のコメント欄からお寄せください。またスクリーンショットや SNS への投稿に関してはサイト上部の記載をご確認ください。FSR 会議2023にご参加いただきありがとうございます。本セッションはスポンサーセッションです。東京浜松町の現地会場よりリアルタイム配信を行います。セッション開始まで今しばらくお待ちください。まもなく次のセッションが始まります。本セッションは東京浜松町の現地会場よりリアルタイム配信のセッションとなります。コメントは配信画面右のコメント欄からお寄せください。またスクリーンショットや
SNS への投稿に関してはサイト上部の記載をご確認ください。それでは時間になりましたので、最新 AR デバイスで迫力の 3D ジオラマ体験、ジオラマビジョンの概要と開発 Tips を開始いたします。本セッションは録音録画は禁止です。静止画での撮影、スクリーンショット、 SNS 投稿は大歓迎です。ハッシュタグ XR 会議をつけてくださると嬉しいです。会場の方も配信をご覧になっている方も、質問は随時スライドからお願いいたします。最後、登壇者様からお時間ありましたら音声で回答の方をさせていただきます。それでは、ご登壇者様のご紹介です。アップフロンティア株式会社代表取締役社長、横山貴之さん。アップフロンティア株式会社システム開発 XR チームリーダーエンジニア、鬼村亮太郎さんです。それではよろしくお願いいたします。はい、では今ご紹介いただきましたアップフロンティアの横山と申します。XR 会議の最後のイベント17時ということで、全然人が集まらないかと思いましたが、集まっていただきありがとうございます。はい、ということで、このセッションにおいては、今ご紹介いただいた通り、弊社が7月に、発表させていただきました、ジオラマビジョンという、AR デバイス向けの 3D ジオラマの、ソリューションの、ご紹介とともに、最近の AR、市場の、動向ですとか、事例ですとか、あと開発チップスについてお話したいと思っています。で、まず、登壇者、私、代表をやっております横山と、あと XR チームのリーダーの鬼村から、後半で開発チップスについてお話しさせていただければと思っています。で、今ご紹介いただいた通り、もうとにかく SNS 投稿、スクリーンショットとか含めて、ぜひ、公開いただければありがたいです。よろしくお願いします。で、まず、ジオラマビジョンについてお話しする前に、アップフロンティアのご紹介です。で、アップフロンティアは、2005年12月創業ということで、今19年目の会社になります。で、今、総勢53名ということで、このぐらいの規模でやっているんですが、創業以来ずっと、アプリケーションを、ずっと作り続けています。で、基本的には、最先端の、アプリケーションを使ってお客様に様々なソリューションを提供するというのをモットーにやっておりまして、今現状としては、メインの事業としてはスマートフォンアプリの開発及びそこに情報を出すためのサーバー系のアプリの開発ということで、収益を稼ぎつつ、最新の研究開発とかそういったところにも力を入れているというところになります。で、途中ではソーシャルアプリだったりとか、あとテレビ向けのアプリだったりとか、で、あと、XR については2014年の1月ということで、オキラスの DK1 さんあってすぐに事業化しようということで立ち上げて、もう10年目になります。で、最近はどちらかというと VR よりも AR の方にシフトして、注力してやっているといったところです。で、最近ですとロボット向けだったり、あとはチャット GPT とつないだアプリだったり、本当に新しい、技術的な分野をキャッチアップをして提供することをやっています。で、クライアント、様ですけれども、ここに書かせていただいている通り、大手のクライアントさん中心に取引をさせていただいております。で、もうアプリは本当にもう十何年かなやってますので、スマートフォンアプリは400から500ぐらい実績を持ってやっております。で、あと先ほどちょっとお話した通り、最新のデバイスが出ればとりあえずまず会社で買って、で試してみて、
で、ちょっと早いものはちょっと一旦置いておいてとか、で、今の時代でここまでできるんだっていうのを認識した上でお客様に提案するみたいなことをやってます。まあ、個人的に言うと、会社のお金を使って最新のデバイスを購入して楽しめるという非常にいい位置にいるかなということで、みんなでワイワイやりながら開発をしております。で、今現状として、AR アプリ、弊社で今注力しているのは AR の方なので、AR アプリの現状についてお話ししますと、まず現状としては、当然 AR グラスが普及しておりませんので、まあ、消費者利用で実際に使ってもらうといったら、スマートフォンアプリベースになります。で、AR グラスでの利用っていうのは、基本その B2B で、例えば、建築現場だったりとか、工場の現場だったり、あとは研修だったり、こういったところで、使うか、または、将来を見据えた形で、将来 AR グラスが普及した際に、どういう、UIUX でやるべきかとか含めた実証実験での利用っていうのが中心かなと思ってます。弊社も今、中心となってやっているのはそのあたりですね。で、近未来で言いますと、もう、うちの会社は10年間もやってますけれども、10年前からそうなんですけれども、基本、AR デバイスで非常に軽くていけてるものが出さえすれば、スマートフォンが AR、グラスに置き換わっていくだろうというのを予測を立てて、まあ、ずっとやってるといったところになります。で、当然それが普及すれば、今、スマートフォンアプリで弊社、ご飯を食べておりますけれども、AR アプリっていうのがスマートフォンアプリの、代わりにいろいろ広がってくるんじゃないかなというのを予測して、もろもろ、動いてるといったところになります。で、AR デバイスの現状ですが、まあ、ここに、一部しかピックアップしてませんけれども、今年で言うと、マジックリープ2が日本でも発売されたりとか、あと、エクサリアルさんが、エクスリアルエア2プロとか、結構、性能が高いものがだんだん出てきたりしてますけれども、一つちょっと大きいなと思ってるのが、AR デバイスと言っていいのかわかりませんけれども、下に、一番下の段に書かせていただいている、いわゆる、パススルー型の、VR ゴーグルですね。このあたりが、AR、デバイスとしてもいろいろ使えるようになるんじゃないかということで、弊社で今、クエスト3っていうのは、いろいろ、クエスト3向けのアプリを作って、で、AR アプリでどういうふうに使えるのかっていうのを実験したり、まあ、あとはとにかく、ビジョンプロですね、アップルの。で、これが来年出ますので、で、当然、NDA があるのであんまり言いませんが、弊社の人間も、六本木のアップルさんのラボに行って体験させていただいて、まあ、とにかく、期待値が高いということは間違いないというのは認識しておりますので、これに向けて、まあ来年も多分 AR、業界っていうのは結構大きく動くんじゃないかなというふうに期待しております。で、そんな中で、XR アプリの直近の事例ちょっと2つだけご紹介させていただきます。で、まず最初に、清水建設様と一緒にやっている、豊洲の場外マルシェのガイド AR というのがあります。で、これは、どういったものかというと、豊洲っていうのが、国が定める、スマートシティ特区の5つのうちの1つになってます。で、そのスマートシティ特区の中で、実証実験として何かできないかということで、その主幹事である清水建設さんとやってるのが、こちらのアプリになります。で、今、VPS、イマーサルを使って、自分の位置を認識をしまして、で、そうすると現実世界に合わせて、様々な、CG のデータっていうのを付加することで、より便利に、生活とかいろんなものができるようになるといったところです。で、これは、月に1回、豊洲の駅前のこの広場で、マルシェが開かれるんですけれども、その時々に応じて当然出展される、ところというのが変わってくるんですが、それをサーバー側から、こういった画像を読み込ませて、で、そこのお店で何が売ってるのかみたいな情報を、こういう形で付加して出すといったものをやってます。で、これはマジックリープ2を使ってやってます。で、これの画像自体は実際にマジックリープ2で録画したものですので、で、一つ言えるのは、外でも結構明るくしっかり見ることができるっていうことで、今まで結構輝度が足りずになかなか難しかったんですけど、このマジックリープ2使うと、外でも比較的綺麗に見せることができるということで、そういう意味では結構いい、AR デバイスが出てきたなというふうに考えています。はい。
でこれ外で見るときに、さらにもっとちゃんと出したいとなると周りの調光を調整することができるので、さらにしっかり、見せることができたり、あと今トイレを探すっていうのをやりましたが、これは清水建設さんの方で作ってる都市 OS とつないで、でトイレどこにトイレがあって、かつそこが空いてるのか今埋まってるのかみたいな情報をリアルタイムでサーバーから取ってきて、表示するみたいなこともやっています。であと一つちょっと申し上げますと、マジックリープ2って今年の7月に日本ではリリースになったんですが、このアプリ自体は今年の1月にリリースしています、公開しております。でこれはマジックリープジャパンさんから、アメリカでの発売の半年以上前にちょっとこういったデバイスが出るから、ちょっと使ってみてということで、いろいろと使って、ここがこうだよみたいなご意見を言わせていただいたんですけど、結構イケてるアプリだったので、清水建設さんの方に弊社から、ご紹介をして、ちょっといち早くこういったコンテンツを作りましたといった事例になります。であともう一つ、事例をご紹介すると、東京都の夢の島熱帯植物館さん向けに、10月だったかなに、リリースをしたアプリです。で、これは実際に今現状として実証実験じゃなくて、今、この、熱帯植物館さんの方に、訪問された皆さんが、使いやすいようなアプリということで、スマートフォンアプリとして、リリースをしています。で、これはアップストアだったり、Google Play だったり、こういったところからダウンロードできるようなアプリになってまして、で、当然熱帯植物館さんなので、季節に応じて、なんかここの花が咲いてるとか、アピールしたいポイントっていうのがいろいろ変わってきます。で、それをサーバー側でこれも配信することができるようになっていて、で、今、この館内のいくつかの場所に配置されている QR マーカーを読むと、自己位置を認識して、でその上でその周りのどこに、何が、生えているよとか、そういったものを、これも CMS から配信をして、で虫眼鏡状になっているものをタップすると、そこに生えているのが何だよみたいなものをご紹介するというようなアプリの、事例になっています。で今現状としては使うとしたらやっぱりスマートフォンアプリ向けになると思いますので、こういった使い方が、まあ、AR アプリとしてはありかなということでやらせていただきました。はい、事例としては以上になります。でここからジオラマビジョンについてのご説明です。で、実際にこれもう今撤収作業中なんでもうどうしようもないんですけれども、本日も出展をさせていただいていて、実際展示をしていたものになります。で、これは、ですね、国土交通省さんが、提供されているプラトーのデータを、AR グラスでかけると目の前にこうジオラマを、表示することができて、まあ、観光案内とかそういったものに使えるものとして開発をしました。で今お見せしているのが、港未来の、データですね。で、今、例えばクイーンズスクエアというところを選ぶと、そこがどういうものなのかっていうのが見えたり、あとおすすめの観光ルートをこういう形で見せたりということで、結構、なんて言うんでしょう、街の観光局だったりとかホテルとか、こういったところにおいて、その周辺の観光施設っていうのを見せたりっていうので、使うということで、使えるんじゃないかなということで、開発をしております。で、特徴としては、まあ、今ご覧になっていただいた通り、現地に行かなくても、ジオラマ上で、まあ、その地域でどういった、観光施設があるのかとか、そういったものを、まあ、周辺情報をチェックができるっていうのが一つメリットになります。で、あと、これも、まず第一弾として、マジックリープ2に対応しています。ということで、非常にダイナミックな、画像、映像を、見せることができるということで、まあ、新感覚の UX で、体験できるというのが一つ特徴になります。で、あと、これも先ほど申し上げた通り、プラトーのデータを使ってますので、プラトーが、提供されている全国130都市であれば、この、ジオラマビジョンの対象として、提供することができます。で、あと今、マジックリープ2に対応していると申し上げましたけれども、他のデバイスも順次対応中で、で、まず一つ目として、ソニーの、L2 というですね、裸眼立体視ができるデバイスにも対応しております。で、これがソニーさんの L ですね。で、当然、カメラで見ると立体に全然見えないんですけど、結構しっかりと本当に立体に見える素晴らしい端末かなと思います。で、これにも移植をすでにしておりまして、で、あとせっかくならってことで、同時期に発売されたリープモーション2というハンドトラッキング、それを使って、まあ、アイアンマンみたいな、操作ですね。
片手だったり両手使ったりして拡大縮小したり選んだりみたいな、こういったものも弊社のデモとしては用意しております。で、本日体験された方ではあればいいんですけれども、もし体験されてない方いらっしゃって、でご興味あるようであれば、弊社の表参道のオフィスに来ていただければ体験できますので、ぜひお気軽にお声かけいただければと思います。で、この開発したジオラマビジョン、どういった活用事例を想定して作ったかっていうのを軽くお話しします。で、まずは、先ほど申し上げた通り、観光案内だったり施設案内。で、この施設案内の中で、例えば今、具体的にいろんなご相談いただいているところでいきますと、例えばマンションデベさんが新しいマンションを建てますと。で、大体マンションが建つ前に、販売をしますと。で、モデルルームの方に、この、ジオラマビジョンを置いといてもらえれば、実際に立った際にはこういう風景でこういう風になりますっていうのを俯瞰して見せることができたり、あとは大事なポイントとして、そのマンションの周りにどういう施設がどのぐらいの距離にあるのか、そこに行くルートはどうなのかみたいな、そういった情報も見せることができるということで、まあそういう使い方もできるんじゃないかなというふうに考えています。で、もう一つは、ゼネコンさんにお聞きしたところですけども、都市開発とかいろいろするときに、まず最初に、紙で実物のジオラマを作りますと、結構なお金をかけて。で、それで、ああじゃない、こうじゃないっていう話をしながら、実物をいじりながらやるっていうことで、結構手間がかかっているということなんですけども、それをジオラマビジョンで、対応すれば、非常に手軽に、見ることができるんじゃないかなというふうに考えています。で、あと、防災啓蒙とか教育。で、これについては、後ほど、実際にデモを、もうすでに開発しておりますので、後ほどご説明させていただきます。で、あと、最後に、データビジュアライズシミュレーション。で、要は、ですね、ビッグデータをお持ちで、その都市に、大体何時ぐらいに、どのぐらいの人が、通行していたのかとか、そういったデータを組み合わせることで、まあ、何らかの形でソリューションができないかっていうのは、ちょっと考えているところになります。で、今後の展望って書いてありますが、もうすでに、実装して、本日のデモでもお見せしているもの、いくつかご紹介します。一つは、防災啓蒙という観点で、浸水シミュレーター、浸水シミュレーションっていうのを、実装しています。で、これもプラトーのデータの中に、こういったデータがあるんですが、洪水のデータだったり、津波のデータだったり、高潮のデータだったり、で、高潮が来た場合に、どこが、どのぐらいの、何メートルぐらいで浸水するのかみたいなものが、体験できるようなものになっています。で、これ同じく港未来で作ったやつですけれども、今、水色になっているところが浸水するところですと。で、高潮の場合はこうなりますっていうことで、切り替えられたりとか、あとは、浸水ランクっていう表示にすると、ちょっと色が違うとこあると思うんですけども、ちょっと赤くなってるところっていうのが、結構しっかりと、なんて言うんでしょう、浸水しちゃうような箇所ですと。あと、ちょっと私がこれやってみたいということで実装いただいた、してもらったんですけども、ジオラマで俯瞰してみるだけじゃなくて、実際に自分が等身大になったら、どのぐらい、どういうふうに見えるのかみたいなものをウォークモードという形で実装させてもらったりしています。で、あともう一つ、複数人同時体験対応ということです。で、結局今ご紹介したものってスタンドアローンで一人で体験するものとしてお見せしましたけれども、同じデータを複数人が同時に見ることで、例えば、ゼネコンさんが都市計画、都市を作ったりというときには、こういう形で使えるんじゃないかなということで。で、こういう感じですね。指を指しながらここがこうだよねっていうのを、まあ実際にそこにはないんですけれども、かけてる二人ではまさにそこにいる形ですので、こういう形で複数人で対応するというのも、もうすでに実装は、完了しております。これも、機会があれば、弊社で体験できますので、お声掛けいただければと思います。で、あとは、もう一つ、対応端末は拡大しようとしています。で、すでに、ベータクエスト3には対応を、しておりまして、で、実はメタクエスト3に対応している、理由は、来年出るであろうビジョンプロに対応するというのが、これがもう多分本ちゃんになると思うので、そこに向けて、まずはどういう感じでパススルーだといけるのかみたいなことを、体験するために、もうすでに開発を着手していると。いうところになります。で、あと最後に、私の方から、今、弊社としてのニーズをお話しさせていただきます。で、まずは当然、使っていただけるクライアントさんは募集しております。で、あと、もっと大事なところでいくと、
いわゆるどういうふうにこれをさらにどういう業界に、使っていったらいいのかっていう用途を開発していただけるパートナーというのも探しています。で、あと販売していただけるパートナー、そしてあとデータビジュアライゼーションシミュレーションのところで、いろいろ一緒にやっていただける各種データ提供パートナーというのを絶賛募集しておりますので、ぜひお気軽にお声掛けいただければと思います。はい、はい、私のパートは以上になります。じゃあ続きまして、鬼村の方から、技術チップスについてお話しさせていただきます。はい、変わりまして、ここからは、エンジニアのリーダーの鬼村が担当させていただきます。まず今回ジオラマビジョン開発にあたって XR デバイスのインタラクションをいくつか試してみたので、そのチップスについてお話しさせていただけたらと思います。ちょっとメンバー横山に代わりまして鬼村が担当させていただきます。弊社サービスのジオラマビジョンを開発するにあたり、オブジェクトに対するインタラクションを複数検証してみました。対象としましては Magic Leap 2のコントローラ操作、Magic Leap 2のハンドトラッキング、あと ELF と Leap Motion を掛け合わせたハンドトラッキングも試してみました。で、ここからインタラクションの内容となります。ジオラマビジョンの操作としては、ジオラマ自身の水平移動、ジオラマ自身の垂直移動、ジオラマ自身の回転、ジオラマ領域の拡縮、ジオラマ領域のスクロールと、全てが必須ではないですが結構あるといいなといった操作がたくさんあることになっています。これは全てをコントローラーとハンドトラッキングに含めることはできませんでしたので、必要なものを適宜割り当てていったという検証になっております。まずはマジックリープ2での検証からご紹介したいと思います。マジックリープ2で可能な操作としましては、コントローラー操作、ハンドトラッキング、ハンドジェスチャー、あとアイトラッキングと音声コマンドといった操作が候補となっております。で、今回アイトラッキングと音声コマンドに関しましては、ジオラマの操作が複雑すぎるということで見送らせていただきました。ただ Apple Vision のアイトラッキングということを考えると、アイトラッキングは後々じっくりやっていきたいなというところです。まずハンドトラッキングでのイントラクションについてご説明いたします。まずスクロール移動ですね。レイを当てた状態で指をピンチイン状態で操作するといったものです。よくあるつまんで操作するタイプのインタラクションになっております。この時ですね、手首に沿ってレイを出すということをやったんですが、そうするとレイがジオラマに対して水平になってしまうため、やや当てづらいというものが問題が発生しました。なので実際に実装する場合は、レイを飛ばす方向をやや手首より下向きにするなどの工夫があった方が良いかと思われます。で、続きまして、垂直移動をハンドトラッキングでやって、ハンドジェスチャーで行った場合ですね、ジェスチャー中のみ垂直移動をするので、ジェスチャーを少し崩すだけで即座に移動を止められるので、思ったほど操作性は悪くなかったといったものになります。この時上下方向への指差しというジェスチャーを選んでいるんですが、本当は親指のサムアップ等でしたかったんですが、ちょっと見た目がよろしくないものになってしまうので、指差し方向で対応させていただきました。で、続きまして、回転ですね。指をピンチイン状態で手首を回すと対象を回転させるという操作を試みました。結構手首を回せる量には限度があるため、大きく回転させたいといった時にはこの操作はいまいちだなというふうに感じたところです。続いて拡縮操作ですね。マジックリプツの場合は両手のハンドトラッキングではなく、片方にコントローラーを持った状態になっているので、左手をサムアップ状態でコントローラーとでのピンチインアウトという操作にしました。この場合はですね、ハンドトラッキングとコントローラーの正確な位置が取得できる範囲が自分の視界に収まっている必要があるため、精度の高い操作ができる範囲は意外と狭いなといった印象です。ハンドトラッキングのまとめとしましては、マジックリープ2のハンドトラッキングは OS アップデートごとに徐々に性能は上がってはいますが、他のデバイスに比べるとちょっと一歩届かないなといった印象です。ハンドジェスチャーを切り替える際にどうしても手が動いてしまうため、手からレイを飛ばして操作であったり、手自体の位置や傾きを元に操作させるといったジェスチャーは細かい操作がしづらいなといったものでした。またマジックリープ2でハンドトラッキングを行うには手を目の前に収める必要があるため、視界に手が入ってしまう箇所が体験的に難易度が上がったり、体験を損ねるケースがあるなといったものです。
続いて、ハンドトラッキングなくコントローラーでインタラクションをやってみた場合の話になります。マジックリプトのコントローラーはこの図のようになっておりまして、メニューボタン、ホームボタン、タッチパッド、バンパーとトリガーの種類がございます。メニューボタンは主に UI の表示切り替えに使用するため今回は使用しない。ホームボタンもマジックリプトのメニューを開くために使うため今回アプリの方では使用しないというものになっております。そのため今回割り当てできるボタンとしてはタッチパッド、バンパーとトリガーのこの3種類を使っていろいろ試してみました。まず水平移動ですね。ジオラマにコントローラーが出ている例を当てた状態でトリガーを押しながらコントローラーを操作するといったものです。コントローラーを使った操作といえば、ほぼこれになるかなと思うベーシックな操作感ですね。で続いて垂直移動、こちらも先ほどと同様にジオラマに例を当てた状態でトリガーを押しながらコントローラーを操作でやるという、この時にですね、ジオラマの中心軸とジオラマに例を当てている点の差分からできる角度で回転する角度を決めるといったものにしてみました。この時ですね、水平垂直移動をさせる、水平垂直移動を回転それぞれの操作に言えることなんですけれども、コントローラーの向いている方向に依存した操作ではなく、コントローラーの向いている方向に依存した操作にしてしまうと、コントローラーのわずかな回転によって大きな変化が生じてしまうため急激な動きになってしまうことがあります。でそれらを解消するため、コントローラー自身の移動量を使って安定させた動きをさせるといった改良を行いました。ですね、でまた、ジオラマの回転として、ジオラマにレイを当てた状態でトリガーではなくバンパーを押しながらコントローラーを操作するといった現象も行いました。こちらも、コントローラーの移動量に対して移動するといったものになっております。でまた、タッチパッドを使って、ジオラマの表示領域をスクロールさせるといったものもやってみました。この場合ですね、操作感自体は良かったんですけれども、タッチパッドに意図せず触れてしまうといったパターンがあり、ちょっとその点体感としていまいちだなといったところが問題点となっております。マジックリプスのコントローラーの感想として、ハンドトラッキング、ハンドジェスチャーとは違い、グラスに近い絵を収めないと認識が難しいという課題があります。コントローラーは自身にセンサーがついていることから視界に収めなくともある程度の動きを認識可能です。この点は、ハンドジェスチャーやハンドトラッキングでできない点のメリットになりますね。でコントローラーの手を視界の前に出さずとも操作できるという点は視界の確保や腕への負担という観点から、操作として大きなメリットになるという印象でした。さまざまなインタラクション候補があるマジックリプスですが、オブジェクトのインタラクションは既存のコントローラーを素直に使うのが一番良いなといったまとめとなります。続きましてソニーのエルフでの検証となります。エルフは PC につなぐものになっておりますので、操作の候補としてキーボード操作とあとゲームパッドを使ったコントローラー操作が候補となります。ただ 3D でせっかく立体視ができるものなのでキーボードコントローラー操作ではちょっともったいないと感じ、リープモーションを使ったハンドトラッキングの操作を試してみました。試した操作としては水平移動と角縮の操作となります。水平移動はよくある指をピンチイン状態で操作するといったものと、角縮も両手を握った状態で左右にピンチインアウトをするという操作で最初実装を試みてみました。ただこの場合ですね、リープモーションを下に置く場合、指のピンチインアウトにすると角度によってはその指の状態が認識しづらいという問題があるというのと、角縮の時のピンチアウトもこれもセンサーを下に置いた場合、腕を伸ばし切ると手が範囲外に出てしまうといった問題がありました。これらによってちょっと操作感がいまいちになるというところがあったので、これらを解決するために次のように操作を変更してみました。まず水平スクロールですね。こちらは指のピンチン状態から手を握った状態、グーとパーの状態での操作に変更しました。こうすることにより手の認識精度が格段に上がり、誤認等がかなり減ったといった印象です。で続きまして角縮操作です。こちらも両手の操作ではなく左手を握った状態で
すみません、左と書いてます。左手を握って右手を開いた状態で上下するといった操作に変更しました。こうすることで、下にセンサーを置いている状態でも上下の認識、手の上下の認識で精度がかなり上がったという向上がありました。リープモーションでは操作は仮想空間上のジオラマに対し実際の手の動きで干渉できるというため没入感が非常に高かったです。今回試した操作ではある程度の習熟度は必要ですが未来感を出しつつ操作性も保てたインタラクションになったのではないかと思います。でここからはその他の取り組みとなります。今回ジオラマビジョンを扱うにあたり主にプラトンのデータをよく利用することになりました。今はですね、プラトー SDK フォアユニティというものが公開されておりますので、そちらを使ってやるのが一番やりやすい状態になっております。ですね。で、プラトーには GML の都市モデルに属性情報と呼ばれる建物、建築物、都市計画区域、区域区分などの情報がストリング型で付与されております。でそれらの情報を、プラト SDK フォアユニティで属性情報が付与されている GML データをインポートし、GML データはそのままではアプリでは扱えないので FBX 等のモデル形式にエクスポートして扱います。で付与されていた属性情報がその際に剥がれてしまうため属性情報の文字を解析して自前の属性データとして抜き出し属性情報を GMLID と付与されているモデルオブジェクトに紐付けをしてGML から出力したモデル構造内から概要するオブジェクトを探してきて抜き出した属性情報をデータをコンポーネントと紐付けるといったことで今回利用させていただいております。このあたりが、ジオラマビジョンでは浸水シミュレーションのアプリの方に反映されている使い方となっております。で、ジオラマが広域の場合に備えて、分割読み込みにも挑戦してみております。表示しているモデルに対して拡縮と移動が発生することを考慮しマルチシーンでの分割読み込みではなくモデルをタイル上に分割して配置し必要なエリア分を適宜読み込むといったものを試してみました。分割したモデルをアセットバンドル化して読み込みなどをすることにより軽量化が図られております。はい、終わりに、マジックリープスのコントローラー例の先端座標はコントローラーの傾きによって座標が大きく変わりやすいので細かい操作の場合はコントローラー自身の座標計算を使うと良い。ハンドトラッキングは、特定動作の起点にするのはありですがコントローラーがある以上は操作にあまり向かないといった印象でした。また、エルフとリープモーションの組み合わせはリープモーションを設置する位置に応じて手の動く方向やジェスチャーを変えることでトラッキングやジェスチャーの認識精度をかなり上げることができます。このあたりが一番今回の大きな知見だったかなと思います。で最後プラトンのデータの扱い方ですね。プラトンのデータは以前は G 空間情報センターからファイルをダウンロードして対象エリアを探してそこからデータを引っ張ってくるといった使い方をしていたんですが SDK が公開されてからそれらの利便性がかなり向上いたしました。プラトンデータのインポートに関しても 3D モデルのエクスポートモデル調整がユニティエディター上で一貫して行えるため開発スピードがアップし試行コストがかなり減って使いやすいものとなっております。ただサーバーからインポートしてきた GML データがストリーミングアセットの隠しファイルに入っていたりするのでそのあたりが扱いとして注意点となっております。またエリア自体が広大であったりデータそのものが大きい場合は分割読み込み等も検証しマジックリプスで動作させる場合にはハードウェアのスペック上結構ギリギリな場合がありました。弊社ではこれからも最新のハードウェアソフトウェア研究を引き続き続けていきます。一緒に研究ができる仲間を募集しておりますので興味がある方はぜひお声掛けください。はい、以上ご清聴ありがとうございました。はい、あと質問等もしあれば、受け付けますけれども何かある方いらっしゃいますでしょうか。大丈夫ですかね。はい。
それでは、アップフロンティアの、セッションは以上となります。そして、XR 会議、皆さんお疲れ様でした。それではご登壇ありがとうございました。この後、お名刺を交換されたい方は、こちらの入り口出ていただいたホワイエでお願いいたします。本日のセッションは以上で終了となります。ご来場いただき誠にありがとうございました。セッション終了後は撤収作業に入りますので、速やかに本園の方へお集まりください。ありがとうございました。本セッションで XR 会議2023配信は終了となります。セッションの聴講ありがとうございました。各セッションは2024年1月31日まで本サイトでタイムシフト配信を続けています。それでは XR 会議2024でまたお会いしましょう。